皆さん、おはようございます。ダンピンラップジャパン公認デモンストレーターのウェラードさとみです。午前10時からのライブの予定だったんですけど、ちょっと5分ほど遅刻してしまいました。というのはですね、またしてもちょっとフェイスブックの調子が、多分私のデバイスでだけっていうことだと思うんですけれども、大丈夫かな、ちゃんと、あ、大丈夫、今度はできてた。ちょっとですね、先ほど手間取っておりました。そしてやはり皆さんがこう見ていただいてる間に、なんかいいねマークとかしていただいたのが、やっぱりまだちょっとね、見られない感じなんですよね。なのでちょっと残念なんですけど、コメントは多分見れ、あ、おはようございます、焦りました、ごめんなさいね、本当に。でもちゃんとコメントは見れますよかった。でもね、ちょっとまた実験してみましょうか。 MJ さん、ちょっとこのいいねマーク出してもらっていいですか。なんかね、また見れないんですよ、本当に。ちょっとそれがすごく残念ですけど、ちょっとこれ出してみていただいていいですか。ね、実際に撮ってる携帯の方では出てくるみたいなんですけど、モニターっていうかね、パソコンの、あ、わかりました。あ、出た出た、嬉しい、治った治った出ました、嬉しい、ハートも見えた。なんかずっとここのところお調子悪くって、もうごめんなさい、これ後で録画のビデオ見てる人、何なのこの人、何言ってんのって思っちゃうかもしれないんですけど、これ Facebook ライブのね、録画後で見る方ね、 Facebook ライブなのでコメントとかで、ね、見れるんですよ。いや本当ね、先週末とかにもありがとうございます、いっぱい見えました、ありがとうございます。先週末もね、一瞬ですね、ライブがね、できないとかって思ったり、あとポストがね、いつもブログ更新すると、こういうブログ更新してますっていうのを Facebook にね、直接リンクができてたのが、それができないとか一時になって、めっちゃ焦ってたんですよ。今日はいつも通りになりました。マークも、ちゃんとハートマークも見れました、モニターの方で。嬉しい。はい、ということで KT さんもおはようございます。ちょっと5分遅れでスタートしましたので、早速行きたいと思いますよ。はい、お待ちかねの新しいカタログからのキットですね、大きく分けて2種類ご用意しました。で、一応ちょっと、よいしょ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 、カタログなんかも出して、2種類ねご用意したんですけど、実際はですね、まあ、4種類っていうのかな、最終的には2はなるんですよ。というのは今回ね、オプションをねちょっといろいろつけて、より自由にね選べるようにさせていただきました。で、あらかじめ今回のちょっとキットのね特徴として、まずこれまではね、スイートに例えば、まあ、オケージョンの時のプロダクトシェアの例でいくと、例えばこうやってスイートにこういう風になっていると、一応このスイートの中だけのエンベリシメントとか、デザイナーシールテーパーだけを、まあ、コーディネートしてね、あったんですね。ですが今回はですね、実はカタログ上では一つのスイートになってないものを、私の方でこれはいけるぞ、一緒に使うと、というものをパックして、よりウェラードのオリジナリティを出したプロダクトシェアキットとなってるんですね。プラス今回のカタログね、もうすでにお手元にある方わかりますよね、デザイナーシリーズペーパーにコーディネートしたカードストックのカラーパック、カードストックパックっていうのもね、考えたんですね。ご希望に合った内容をご提供できるようになったかなと思っています。そして今回は、これが最後じゃないですよ。今回の申し込み期間なども、ブログの方にまとめてあります。そちらを見ておいていただきたいんですけれども、結局ですね、これからまだ、カタログの中から素敵なスイートいっぱいありますのでね、今後ね、追加で新しいプロダクトキットシェアは、続々と出てくるんですけれども、今回はまず大きく分けて2種類、そして、まあ、最終的に 4個のパターンのということで、早速、第最初のキットに行きたいと思います。まず最初のキットがこちら、マグノリア。
エレンのスイートですね。のキットのご紹介です。カタログでいきますと、はい、こちらピピ。もうこのタブつけたからね、すっごいよくわかりやすくなったんでしょう。私もだいたいこの色で、スイートの、デザイナーシリーズペーパーとかコアから覚えてるんで、字を見るよりもマグノリアだったらペタルピンクっていうね、ほら、一緒でしょ、色が。っていう。でね、タブつけたからヒョヒョって出せるようになって、すごく嬉しいんですよ。あ、SM さんもおはようございます。ということで、第1弾はですね、マグノリアレーンの、プロダクトシェアキットなんですが、金額とかはもう細かく、また細かくというかね、はっきりブログの方にありますけれど、まずざっとご紹介すると、はい、今こちらの袋に入っているこの1パックの金額が、3650円、これはもう税込み送料手数料すべて込み、まあ、こういうパッケージ代とかね、すべて込みで3650円というキットになっています。そしてマグノリアレーンからのキットということで、マグノリアで、もう一個ね、ほら、これ実はですね、これなんですよ。マグノリアレーンなんだけれども、その中にミニスイートあるって言いましたよね。一応これスイートにもなってるんですよ、ガーデンレーンっていうね。でもこちらのデザイナーシリーズペーパーも一緒につけているという、マグノリアガーデンレインスイートそんなスイートないけど、マグノリアガーデンレインというプロダクトシェアキットにしてみました。早速中身をご紹介すると、あ、混ざってた。もう混ぜてもね、わかんなくなっちゃうぐらい両方がね、コーディネートできるというね、ものなんですけど、まずこちらはマグノリアレーンからの、デザイナーシリーズペーパー、ですね。マグノリア、その名もマグノリアレーンです。で、例によって12インチ、6インチでカットしております。これカットしてあるっていうのが実はすごく人気の秘密で、皆さんね、これまでデザイナーシリーズペーパー12×12 でね、普通だったら受け取るじゃないですか。そうするとね、そっからなかなかね、実際使うのに、最初のカットがものすごい勇気がいるって言われてたんですよ。プラス、やっぱりスクラップブッキングとかたくさん作るとか、デザイナーシリーズペーパーを主に使って作るカードを作るとかね、箱いっぱい作るとか、そういう方じゃないと全部ね使い切れないっていう声を本当によく聞いてたんですね。なので、はい、キットは必ずもう切ってありますので、 12×6 にこれで箱もね作れますし、結構このサイズで、プラスカードを作る時もね、まずラブイチオピットのビデオ別にありますので、そんな見ていただくとすごくやりやすいです。はい、マグノリアのささっといくと、はい、こちら裏がねペタルピンクでこんな可愛くなってます。もっとね、にもしペタルピンクにモシーメドウのねカラーなんですよね。はい、こちら、いっぱいお花があって、地模様が、モシーメドウ、裏が、確かこれコーディネートカラーには、アーリーエスプレッソも入ってるんですよね。なので、地模様の中で、茶色は、はいはい、アーリーエスプレッソとなっております。はい、こちらブラック地のもので、後ろがストライプ、そしてこちらまた、これ見るとね、あれさっきもこの模様見ましたと思うと思うんですけど、実はね、ほら、白、あ、これと、この2つ、白地にマグノリア、もう1個あるんですよね、ほら。一見見ると、あれ同じ、これ、特にこれとこれとか、同じペーパーとか思うんですけど、違うんですよ。花がね、違うでしょう。そして、裏も、はい、違いますので、違うってわかると思います。これなんかは、アーリーエスプレッソで、モシーメドウっていうのが違うだけで、このパターンは一緒ですよね。そして、モシーメドウのストライプもとっても素敵です。はい、こちらが、細かいマグノリアのつぼみのパターンで、裏がこんな風に、コアカラー、アリエスプレッソ、それからマグノリ、モシメド、ペタルピンクの3色と、ウィスパーホワイトが、こういう風になっています。はい。もう一個のです。こちらですね。全部で6枚って形ですね。
12×6 インチ。そしてもう一個デザイナーシリーズペーパー入ってるんですけど、これが実はガーデングリーンからのデザイナーシリーズペーパー。ね、プロダクトシャーキットじゃないと、こういうことできませんよ。あ、MW さんおはようございます。これ、通常は別パックなので、12インチ ×12 インチを2パック買っていただかないと、こういうことできないんですけど、このプロダクトシェアにはこちらも入っています。ガーデンレーンの方の、コーディネートカラーというのは、もちろんガーデングリーンにミントマカロン、モシーメダ、ペアペシャッツ、そしてシーフォームウィスパーホワイトと、もうスタンピンアップが誇る美しい緑が全部満載って感じですね。ほっと素敵ですね。ほら後ろこんな感じ、次がこれ、後ろこんな感じ。これ気づきました？これね、さっきの、はい、このパターンの縮小版ですよ、皆さん。だから一緒にしてみました。ね。こういう風に使えるし、こうやって組み合わせても完璧ですよ。だってこのちっちゃいお花、ここについてます。はい、つぼみ、縮小版でこうなってます。で、このなんかなんでしょう、実の部分っていうんですか？これもここにあって、ほーら、こうやって使ったらまるで一つのセットみたいですよね。なので一緒にプロダクトシェアキットにしてみました。はい、次こちらが、はい、これもですね、さっきのマグノリアのちっちゃいお花のね、模様と一緒ですよね。だからマグノリアの他のものとこういうとこも雰囲気似てるし、こういう風に合わせて使っても素敵だしっていう感じです。はい、そしてこちらの爽やかな葉っぱ、裏はなんとなくチェック模様になってますけど、葉っぱで構成されたチェック模様ですね。で、これなんとなくふわーっとした感じの葉っぱ模様で、後ろなんかこう迷路のようなテトリス、ガーデンなんでしょう、ありますよね、こういう柵みたいなの柵みたいなのとか言って、ああいうのに似てますよね。で、これもこんな風にチェック柄というんですか、四角がいっぱいなってて、で後ろが先ほどのこれと雰囲気が似たものということです。ということでこちらもですね、12インチ ×6 インチが6枚それぞれのパターンがこんな風に入っていますので、両方のデザイナーシリーズペーパー一挙に楽しめます。これお試しキットとしてもいいですよね。で、ご自身の中で、あ、私マグノリアの方がたくさん使うわとか、あ、私ガーデングリーンの方がたくさん、ガーデングリーンじゃなかった、ガーデンレーンの方がたくさん使うわって分かったら、その時にフルパックをね、ご購入いただければいいんじゃないでしょうか。はい、そしてエンベリシメント、リボンとワイン、それからコルクのエンベリシメントが入っていますよ。はい、こちらはマグノリアのリボンコンポパックで、それぞれ最低1メートル。実際はですね、1メートル10センチとか、1メートル8センチとかね、微妙に誤差はあるんですけれども、必ず最低、メールドオリーブだったかなとかだったかね、モシメロでしょうね、これ、色的に。私が今間違ってますよね、きっとね。オールドオリーブとか言ってるのは。ね、なんかどうしても、いつもね、こういうことになっちゃうんですけれども、モシメドです。ほら、モシメドです。はい。で、これがサハラサンドだったかな？だったかな？とか言って、コンボパックっていう風にしか、認識してないので、ごめんなさいね。でも、色とかははっきり知りたい方は、カタログの、はい、このページ、ここです。はい、モシーメド、リネンスレッド、そしてリネンリボンとしか書いてません。色的にはちょっとサハラ、サンド風という感じですけども、こちらのリネンリボンとスレッド、それぞれ最低1メートルです。そしてこちらのですね、コルクエンベリッシメントなんですけれども、フルパックでは全部で3種類がそれぞれ何個ずつって分かれているんですけれども、ここで3種類はもちろん入っているんですね。で、全部でこのキットの場合は10個入っています。で、その中で必ず決まってるのが、この葉っぱの形のコルク。葉っぱはほら、1個につきこんな風に1つの花にこうやって使ったりするから、葉っぱの多い方がいいですよね。5個必ず各キット入ってます。ですが、次のお花とタグに関しては、お手持ちに来るキットの中に、
お花が3つバージョンでタグが2つバージョンという組み合わせが来る場合もありますし、今お見せしているタグが3つにお花が2つバージョンという形で来る場合もあります。でそちらはですねちょっとお選びできないのであらかじめご了承いただきたいと思います。ですが最終的に全部で10個というのは変わりませんし、葉っぱに関しては全員5個ずつ入っていて、これ自体は10個のコルクエンベリシメントが入っているという形になります。そしてこのキットのもう一つの特徴はですね、はい、カードストックパックというか、もうカードコーディネートしたカードストックパックありませんよね。こんなに入ってますよ。ほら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 、今までつけてたあのカード、プロダクトシェアのカードストックパックよりもこれたくさん入ってます。まずモシーメドウ3枚、というのはモシーメドウ、先ほどのガーデンレーンね、いろいろあのグリーンありましたけど、モシーメドウが一番濃いグリーンなんですよね。なのでほら、どのペーパーを持ってきても必ずきちんとコーディネートできるなと思ったので、そしてマグノリアにも入ってるということでモシーメドを選びました。そしてペタルピンクはですね、これはもちろん、ま、あのマグノリアの方のデザイナーシリーズペーパーのメインカラーなんですけど、このペタルピンクもね、他のピンクの比べるとほら、こちらのガーデンレーンのね緑にねすごく合うんですよ。どれでもこういう風に並べた結果、ほらね、ここには入ってないんだけれども、とても映える、このガーデンレーンのデザイナーシリーズペーパーがとても映えるねピンク系なんですね。ということでペタルピンクを選んでみました。そして意外かもしれませんが、ここでベーシック、ペタルピンクも3枚、モシメドも3枚入ってますよ。でベーシックブラック、これちょっと意外かもしれないんですよ。これを3枚ねつけてみました。というのが、もちろんこちらマグノリアの方にもですね、ブラックはねアウトラインでね入ってるんですよ。先ほどのこれなんかもブラックですよね。で例えばアーリーエスプレッソがここにあるんですけど、これブラックの場合アーリーエスプレッソをこういう風に乗せていただいて、で後ろにこんな風にしてすごくパキッと生えて素敵じゃないですか。この組み合わせブラックってね、なかなか皆さんね今まで1パック買うことはないのであまりピンときてなかったかもしれませんが、実は差し色としてとってもおしゃれに使っていただけるんですよ。例えばこれもブラックをちょっと挟んで、こんな風なバッグ、もうこれです、センチメントつけたら可愛いの出来上がりって感じですよね。プラス、はい、ここも締めでもこんな風にね、完璧でしょう。ということでちょっとね、先ほどの緑もそうですよ。この緑系これもねすごい素敵ですよ。ブラック挟むとほら、ブラック紙のカードって作ったことあまりないかもしれませんけど、意外におしゃれなんです、実を言うと。これこのままでベースにして中ね、センチメントなんかはウィスパーホワイトを中に貼っていただければ、ちゃんと中にもメッセージ書けるようになります。ということで最後のコーディネートカラーはニュートラルからウィスパーホワイト、これ5枚入ってます。なぜウィスパーホワイトをちょっと今回含めることにしたかというと、もちろんですねコーディネートカラーなのでね、ナチュラルニュートラルがウィスパーホワイトというのもあるんですけど、ウィスパーホワイトをね1泊40枚も買うっていう機会がなかなかなくって、とかあとニュートラルのパックで買うと2枚しかニュートラルのパックにも入ってなかったんだっけ、もうなんかどんどん記憶が薄れてる上などちゃんと確認します。まずね違うことを言ってしまったらいけませんのでそしてしょっちゅう間違っていますけれども、はい、ニュートラルにはもう入っておりませんので、ウィスパーホワイトを経験したかったら40枚も買わないといけないですよね、1パックで。だからって躊躇してた方、ぜひこのウィスパーホワイトがどんだけ綺麗にスタンプができるかを経験していただきたいと思いまして、5枚、はい、
吹き目ました。ということでこれならねお試しいただけるのにも十分な枚数ですし、先ほど言ったブラックのカードストックの中にこれを貼っていただいてセンチメントが書けるようにしていただければ、ブラックをベースにカードを作る、おしゃれなねカードを作ることができます。そしてもちろんウィスパーホワイト自体をベースにしていただいて、この素敵なねあのガーデングリーンやマグノリアのペーパーを全面に貼っていただいて、でこれをもうカードベースにしていただいても1枚貼ると結構ねあのしっかりしますので大丈夫なんですね。ということでこちらのプロダクトシェアキットには、はい、ウィスパーホワイトのカードストックも含めて全部でここ333の5枚、つまり全部で14枚のカードストックですよね。私計算できてないかったら西エローハ14枚です。14枚のカードストックが入っています。これ全部で、送料税込み手数料で3650円となっています。で今回オプションとして、はい、カードストックなしのこれだけのバージョンもお申し込みできますよ。そしてカードストックだけ、今言ったこのカードストックだけっていうバージョンもできるので、場合によってはこのキットと、それからね最初からカードストックが入ってるキットとプラス余分にもう1パックこのカードストックパックだけ購入っていうこともできるようにいたしました。そのあたりも値段的なことを詳しくはブログの方を再確認してください。でカードキットだけの場合はですね、1300円、こちらも税込み送料込みで、これなしの場合が、カードキットなしが確か2700円というふうに、確かあって2700円で書いてあります。でも両方だと3650円なんですね。でもバラバラでもね、できますので、あと、これ以外にも何セットかまとめて、キットを同時に購入されると割引、送料が割引できますので、そのあたりもね、詳しく、まず最初、ね、お問い合わせをしていただくと、最終金額をその場ですぐにお教えします。ということで次行きます。順番的にはさっきカードパック自体をのキットを丸にってしたので、これ丸3キットなんですね。はい、インカラーコーディネートカラーのキットとなります。実はこれですね、これ自体のほぼお試しを5月のお買い物プレゼントで提供してたんですよ。すっごい人気でした、このお買い物プレゼント。リワードでプレゼントを選ぶ方よりも、私企画のお買い物プレゼントを選ばれた方の方が多分過去最高だったんじゃないかなっていうぐらい人気だったんですね。でお試しだけでは終わりませんね。はい、ちゃんと手元に取っていただくことにいたしました。このインカラーっていうのは12インチのデザイナーシリーズペーパーないんですけれども、これほんとね素敵、このウーブンスレッド、はい、スイートとしてはこちらなんですよ。こちらのスイートの独立したあのデザイナーシリーズペーパーなんですけれども、インカラーがね使われてるんですよね。このもう一回さっきのページを見せしておった方が良かったかな。インカラーの5色がですねここに入っています。はい、プリティピーコック、パープルポージー、ロココロス、草原サンドはベーシックでちょっと違うんですけれども、テラコッタタイルということで、あ、シーサイドスプレーも言うの忘れてた。5色、つまりシーサイドスプレー、プリティピーコック、テラコッタタイル、ロココローズ、ペタル、パープルポージー、シーサイドスプレー、5色全部がこのデザイナーシリーズペーパー、使われてるんですね。素敵でしょ？はい。これ後ろロココローズ、素敵、テラコッタタイル、もう本当に素敵この組み合わせ。ここがつまりサハラサンドってことですね。はい、見てください、これもピーコックとパープルポージーの組み合わせ。はい、こちらこのキットにはですねカードストックパックというのはありません。なぜかというと、カードストックパックインカラーに関してはちゃんと単独でカタログの方でお求めできるので、はい、
こちらからね、普通にあのこのままオーダーしていただければいいので、こっちこのキットにはあえて入れていません。さらに、はい、あサイズね、わかりますね、12インチ ×6 インチが、はい、6枚入っております。そしてさらに、インカラーといえば、インカラー自体の5色のデザイナーシーズでは、こちらのですね、6インチ、6インチですよね。はい、これ、なんと20枚入りです。パターンとしては、これと、これ。これ、裏がこうなってます。裏表で。で、チェックのものとチェックの裏がこれ。つまり、どのパターンも1枚ずつちゃんと 6×6 インチでご利用できるように、1色に関して4枚入ってるんですね。で、これが全てのカラーでそういう展開にしているので、つまり、これ20枚も入ってます。6インチ、6インチかけるのが20枚入ってます。そして、エンベリシメントも、ほら、もうこれだけあったらかなり使えますよね。はい。5色の、それ、あの、ジェムのドットですね。こちら3種類あるんですけども、それぞれがちゃんと3個ずつサイズがありますので、つまり、1色に関しては9個なんですけれども、各サイズの各1色にちゃんと3個ずつは使えるように、していますので、かなりこれでしっかり使っていただけると思います。で、もうこれでそれこそ使い終わっちゃって、そんなに自分好きだったんだわ、と思ったらね、別で1パックまた買っていただけばいいと思うので、お試しには十分ですよね。そして最後リボンです。見てください、このリボンも素敵。スカロップ、これもちゃんと全色入ってますよ。ほらほらほら、もう本当に素敵で、先ほどのこのウェブの、あのスイートにはここでコーディネートしたリボンあるんですけれども、カラー的にインカラーね、2019-2021のカラーなので、ほら分かります、ここの雰囲気完璧コーディネートできるんですよ。こういう風にピーコックとしてもいいし、違う色でこう着てもいいし、シーサイドスプレーも、はい、これでもいいですよね。このペーパーにシーサイドスプレーでもいいし、これも素敵。ね、それぞれなんと、1色にあたり2メートルずつ入っていますので、かなり使い勝手いいです。これ、ご自身で全色欲しくっても、全部5色リボン揃えるの大変じゃないですか？正直。これでね、まずお試しいただいて、使い切っちゃった色だけ、また1個、このスプール、購入されればいいんじゃないですか？ということで、これ私の方でまとめた、実際カタログではスイートには一緒にはなっていない。で、だいたいインカラースイートっていうスイートないですからね。なので、インカラーの、プロダクトシェアキットっていうのは私の方で完璧オリジナルでこんな風に組み合わせてみました。こちら値段を言うの忘れてましたね。これが、これもね、2700円、税込み、ちょっと違うことを言ったらまずいので、あ、違う、ごめんなさい。そんな安くないでした。ごめんなさい。よかった、チェックして。2700円じゃないです。だってこのリボンこんなにいつもキツツ入ってる。こちら、全部で4000円です。税込み送料を。これ2700円でご提供したら超赤字です。4000円です。一泊4000円です。なのでこちらはカードストックは入ってないんですけど、それはもうご自身でカタログアイテムとしてちゃんとありますので、そちらは単独でオーダーしていただけますので、あえてこちらには入っていません。ということでですね、すいませんね、スタートがちょっと5分遅れたんで、そうじゃなかったら多分きっちり時間通り終わってるんですけども、アクシデントがあって最初に。ということで、こちらがですね、本日からお申し込み受付の新しいカタログからのプロダクト、ドエラの里見オリジナル企画プロダクトシェアキットの内容でした。申し込み受付終了の日にちとか発送に関しては、細かいね、そういった情報はブログの方にきっちりまとめてあります。なので、何回もビデオを見直す必要ありませんので、ブログの方を一回きちんとご覧いただきたいと思います。
ただくと、後ほどプロダクトシェアの専門ページにもね、この情報残っておりますので、毎回そうそう、あれなんだったっけと思ったら、ちゃんと確認できるようにしてあります。はい。ということで皆さん、本日から申し込み受付開始となります。で、プロダクトシェアキットに関してはあらかじめ定員を設けているので、その定員がいっぱいになりましたら、それ以上ご希望のがあった場合も、一旦今回締め切りさせていただいて、次の募集をするときまでちょっとお待ちいただくっていうことになり、実際の製品は販売してるんですけれども、プロダクトシェアキット自体はもう、企画しないっていうことがあります。ぜひお早めに、お申し込みの方をお願いいたします。お申し込みの方法はブログの方の、右サイドバーにお問い合わせフォームっていうのがあるんですけども、そちらに、興味のある、プロダクトシェアキットの番号とか言っていただいて、興味がありますって、申し込みたいと思ってるんですけど、っていうふうにメールをまずください。それでも申し込み完了ではないです。その後でちゃんと、最終的にお支払いしていただく金額とか、どういうふうにお支払いしているかっていうことをご紹介し、その上で、あ、OK です、それで大丈夫ですとなったらお支払いっていう形ですのでね、お問い合わせ時点ではもういきなり購入ってことにはありませんので安心して、いろいろお問い合わせください。 Thanks for watching! Happy crafting!